今日の試合を振り返ります。ネッツはシクサーズに敗戦。シクサーズはシュート精度に苦戦するも12スティール10ブロックでネッツのオフェンスをスローダウンさせ終盤に突き放しました。バックス対ホークスはホークスが勝利し9連勝。ジェイレン・ジョンソンがトリプルダブル、マカラムが30得点を記録しました。ホーネッツ対スパーズは勝負どころで23対8のランを出したスパーズが勝利。ウェンビーは32得点12リバウンド8アシスト4ブロックを記録しています。ウィザーズはセルティックスに敗戦。セルティックスはオフェンスリバウンドを19本奪いました。マジックはヒートに勝利。バンケロとベインが活躍しマジックは7連勝と絶好調です。ナゲッツ対レイカーズは激戦の末にレイカーズが勝利。マレーが不調の中アーロン・ゴードンが奮起しましたがビーブスが32得点、ドンチッチが30得点のトリプルダブルを記録。レイカーズは5連勝でウエスト3位に急浮上しています。キングスはクリッパーズに勝利。キングスはオフェンスがよく機能し終盤で突き放して勝利しました。